めぐみちゃん、体重を気にしてるのよ。休み時間に保健室で測ったら増えてたみたいで。なんだ、そういうことか。あ、いけない。またおしゃべりなやつって思われちゃう。そこを見込んで勇気に聞いたのだよ。見た感じそんなのわかんねえけどな。私に聞いたとか言いふらさないでね。先生、もう帰ったの？うぅ、腹いって。揚げパン3個はさすがに厳しかったか。いてて、うぅ、勝手に休ませてもらうか。ん？この体重計、メモリがずれてるじゃん。誰かのいたずら？よし、治ったぞ。保健室で測ったら増えてたみたいで。なるほど、これが原因というわけか。すまん、めぐみ。俺はこの真実を伝えられそうにない。失礼します。誰もいないんですか？あれ、めぐみ、何してんだ？体重を測りに来たのか。すっかりビビってるな。面白いから見てよ。軽量か？言われるか。で3キロなんて何かの間違いだわ。何かの間違い、間違い、間違い。できないよ。だいたいりょうたはいつもさ。はいはい。まあ、いっか。ゆうきちゃんに聞いてこよう。ああ、そうしろそうしろ。おい、りょうた。ん？ちかちゃんとはどんな関係なのかね？この暑いのにベタベタと。なんだよ。で、付き合ってるわけ？なんか右手に小学生らしからぬ小道具が。あのな、チカとは家が近いだけで、お前らが考えるようなそんな関係じゃねえよ。幼馴染ってやつだな。ただの
そんなわけねえだろ。ずいぶんはっきり否定するじゃん。いいか、後で目がかゆくなって泣くのはお前らだ。それが嫌ならしっかり洗っとけ。はーい。あーん、プール終わっちゃった。一日中履いてたい。ふやけちゃうよ。あれ、チカちゃんもう着替えたの？うん、教科書忘れたから一組に借りに行くんだ。お先に。じゃあね。ちょっとちょっと、早く閉めてよ。もう。おや、りょうたもずいぶん早いじゃない。お、宿題がまだ終わってねえのよ。だからさ、見せてっていうのなしね。いいじゃねえかよ、それくらい。いやだ、泣くことないじゃん。お、違う違う、目がかゆいんだよ。プールの後はいつも目を洗ってないでしょ。あれが苦手でさ。あんまりこすっちゃダメだよ。じゃあどうすりゃいいんだよ、このかゆさ。どうすりゃって、ちゃんと洗い直すしか。あるよ、一発で治る方法。マジ？どうすんの？まずギューって目を閉じて。まだよ。あとはどうすんの？いいって言うまで開けちゃダメ。佐藤は？先に教室に戻ってるはず。へー、あの話って本当なの？そうそう。うっそ、そんなわけねえよ。何の話？本当だってば、情報は絶対だよ。信じられん。決定的シーンかと思ったのに。じゃれ合ってるだけ？頭突き食らうし、宿題まだだし、目はかゆいままだし、最悪。こっちも最悪。何が？